いろんな違いを感じたりするんですけど、まあ、ジャズの、スウェーデンの首都はボルムですね。ストックホルムの題材にしたジャズの曲があるんですけど、それもありますね。ディアモンド・ストックホルムという、マイルス・デイビスとスタン・ゲイツが演奏した有名なスウェーデンの民謡なんですけど、実は彼女で見ますと、あれはストックホルムの曲ではなくてですね、彼女の出身のバームランドというところの、もっと田舎のところの民謡をアメリカのジャズミュージシャンがメロディーを使って演奏させたんだけども、その、東京の方が成田より有名みたいな感じで、そのストックホルムの方の名前を使ったみたいな話なんですけど、でもこれがもともと彼女が出身地のバームランドの曲です。だその多分メロディーを聴いたらジャズファンの方は知ってると思いますけど、ちょっとそのスウェーデンの言語で、スウェーデンの民謡の長寿やってみたいと思います。I've been yawning about your time.